モッツァレラディブファラカンパーナはイタリアで生産される、水牛乳を原料としたフレッシュタイプの DOP チーズ、モッツァレラディブファラカンパーナとも表記される。保護原産地故障の対象となっているが、モッツァレラという単語自体は対象外であり、あくまでもモッツァレラディブファラカンパーナが対象とされている。この二つの違いはモッツァレラがしばしば牛乳を原料とするのに対し、 こちらは必ず水牛乳を使うことと産地の指定がなされることである。牛乳を原料としたものより水牛乳を原料としたものの方が脂肪分が高い、歯応えがある、またより新鮮なものが良いとされる。生産地はカンパーニャ州、ラツヨ州、モリーゼ州及びプーリア州内のそれぞれ指定の土地であることが必要と規定されている。 大きさや形状は様々で、一例を挙げると、以下のようなものがある。カプレーゼに使ったり、オードブルとしてそのまま、あるいはピザ、ラザニア、グラタンに使っても良い。ワインは、軽めの赤や辛口の白が相性が良い。白ワインの例としては、グレコディトゥーホ、フィアーのディアベリーノが挙げられる。ありがとうございます。